というわけで始まりました、アメリカ大陸周遊記回想の記録ということでやっていきたいと思います。ただいまご覧いただいている地図がアメリカ大陸の地図ですけども、有名なガイドブックで地球の歩き方というのはあります。これの最初のページに織り込んである地図がこれです。これを引用します。今ですと GPS で旅のルートの記録というのは手軽にできるかと思いますけども、当時はそういうことは微塵にも思いませんでしたね。それで、ボールペンでこう行った都市に丸をして線で結んでルートを記録してるわけですけども、アメリカ大陸をこう一周したと思ってたんですけど、これを見ると半周ぐらいしかしてませんね。こう右下のマイアミなんかはもうすっ飛ばしてニューヨークの方に行ってますけども、アメリカ人にこう言わせると、なんだこう一番いいところマイアミなんて飛ばすのって言われちゃうんですけども、まあ限られた時間だったので半周ぐらいしかまあできなかったんでしょうね。それでこの地図なんですけども、当時こう旅の記録をしていたノートを、帰ってから友達に貸していたんですけども、一昔二昔と時間が経過して、最近やっと、私の手元に戻ってきたんですけども、それを見ると印象的だったことっていうのは結構覚えていて、まあそれならまあ動画にしてみようと思い立ったのが始まりですね。それでアメリカにまあ入ったところから話していきますけども、ロサンゼルス国際空港に降り立ちます。通常はアメリカ合衆国というのは初日に泊まるホテルが決まってないと入国できないんですね。まあそんなこと知らないので何も予約しないでね、ホテルを飛行機に飛び乗ってしまったんですけども、まあ案の定入国審査で引っかかって入れないわけなんですね。そこでもう、初っ端からトラブルに見舞われるわけですけども、まあ、すぐに日本人担当の方が出てきて対応してくれたので、よかったんですけども、どこでもいいからホテル書いとけって言うんですよね。まあ、どこでもいいって言われてもホテルの名前もわかんないんで、担当の方にこう適当に書いてもらったんですけども、こんなんでいいのかなと思いましたね。まあそれでようやく審査が終わって晴れてアメリカ大陸に足を踏み入れるわけですけども、今こう写ってる写真が、当時記録していたノートになります。何をこう書いてるかっていうとですね、まあ一つ書こうと思ったきっかけは支出を計算してます。何を買ったとかいくら使ったとか、これは普段こんなことをするタイプの人じゃないんですけども、旅の途中でこうお金がなくなっちゃうと困っちゃうね。書かなきゃダメだろうなと思って始めたのがこれきっかけだったと思うんですけど、あとはちょっとしたメモ書きみたいなのが書いてあります。ホテルのおばちゃんが日本語を話せる中国人で親切だったとか書いてありますね。うどん2ドル、ウーロン茶、パン、
グレープフルーツ11ドルとかって書いてあるんですけど、アメリカまで来てこういきなりうどんを食べるんですね。で、今映ってるのがこれは、ロサンゼルスの街並みになります。それでですね、空港、入国審査終わりまして空港から出たいんですけど、もうそこで2時間ぐらいさまよってるわけですとノートに書いてあるんですけど、考えられないですよね、空港で2時間迷うとか。それで、空港内でですね、実は初めて地球の歩き方を開いたわけなんです。どこ行くか決めて来ればいいのにとか思うかもしれませんけどもね、この気軽さがなんか良かったんですね。それで、今写ってるこの写真もロサンゼルスの街並みです。なんてことない通りの写真ですけども、それで空港を出まして、目の前にあったこうダッシュというバスに成り行きでこう乗るんですけど、もちろんこれダウンタウン行きってこうどっかで見たから乗ってんですけど、降りるところもよくわかんないですよね。日本のバスで見知らぬ土地に行くとやっぱり降りるとこどこだかわかんないですからね。おそらくこれはドライバーにこう声をかけてもらって降りてると思うんですけど、それでもよくわかんなくて適当に降りてる感じなんですね。たまたまそんでも降りたとこがダウンタウンだったみたいな感じでいましたけども、この今写ってるこの写真は、これがダウンタウンの街並みですね。これだけ見ると東京の写真と大して違いはあんまりわかんないですね。それでですね、ダウンタウンの中に日本人街であるリトル東京というのがあるんですけども、ここに、入ります。これも適当に歩いてたらたまたまリトル東京にたどり着いちゃっただけなんですけども、そして、このリトル東京に入って、ここでですね、5時までに宿を決めないといけないと思ってたんですね。写真は、これがリトル東京です。この先の旅でもずっとそうしてきたんですけども、夜もう5時過ぎたら危ないと思ってたんで、宿はその新しい都市に着いたら5時までに宿を決めようと決めて移動してましたね。で、ロサンゼルスから、ダウンタウン行って、ダウンタウンからリトル東京行って、リトル東京で、たまたまもう入った宿が日本語を話せる中華系の方が経営する安アパートだったんですけども、そこにチェックインします。これが長期滞在者対象なのか、共用のキッチンとか冷蔵庫がついたとこだったんですね。寮みたいな、そういう感じですね。冷蔵庫をこう開けてみると食品に名前が書いてあったりするんで、こう見知らぬ国でこう感じる妙な生活感で、これから始まる旅に思いを馳せてこう胸が高鳴ったものです。運が良かったんですね。ホテルに着いてから探すなんていうのは絶対やめた方がいいですね。現にね、後で聞いた話ですけども、それ以上バスに乗ってたら危ない地域に入って死んでたかもしれなかったねと脅されたりしましたから、怖いですね。ということで、この、写真は、新聞のスタンドですね。売店にも別に売ってますけども、
まあ日本ではあんまり見ないかなと思います。そして2日目にですね、リトル東京からまたダッシュというバスを使ってハリウッドに行ってます。写真はチェンジズシアター。観光局行ってハリウッドの行き方をこう聞いて来てます。日本語の話せるスタッフがいてとても親切だったと書いてあるんで、まあ英語があまり得意じゃない方でもロサンゼルスだったら結構なんとかなるんじゃないかなと思います。それでこのチャイニーズシアターっていうのは何なのかってことなんですけど、まあ、映画館のことなんですけど、有名なこうスターの手形がある通りがこのチャイニーズシアターの、前提なんですけど、映画の初演をプレミアといって試写会とお祝いをしますけども、今でも主だった主演者たちがチャイニーズシアターに集まって、パーティーをするわけですね。で、この通りにメル・ギブソンの手形を見て感激したような覚えがあります。メル・ギブソンというと、まあ、有名な映画でいうとマッドマックスというのがありますね。古い映画ですけど、暴走族による凶悪事件が多発する近未来の世界を描いたバイオレンス映画ということで、このメル・ギブソンという人はですね、オーディションにボロボロの服で現れたそうなんですね。前の日にこう喧嘩してそのままそのボロボロの服で来たんだそうです。それが気に入れられて主演に抜擢されたそうですけども、今見ると北斗の拳の実写みたいな感じに見えると思います。興味ある方はこちらの映画もチェックしてみてください。ということで、写真はチャイニーズシアターをちょっと引きで撮ったような写真になってます。隣にこうハードロックカフェなんかが映ってますけども、まあ、最近横浜ハードロックカフェ行きましたけどね、手軽にこう味わえるアメリカということで、横浜ハードロックカフェ、興味ある方こちらもチェックしてみてはいかがでしょうか。ということで3日目に入ります。3日目はですね、これもまあユニバーサルスタジオなんですけど、まあ、ユニバーサルスタジオというのは、映画のシーンをこう再現したようなアトラクションがあるテーマパークなんですけども、まあ、8月だったのでこう順番待ちがとても大変だったという覚えがありますね。東京ディズニーランドなんかもそうですけども、まあ、人が並んでますよね、列をなして。そこにこう霧みたいなのを吹きかけてくれてるんですけども、まあ、これがなかったら結構辛いんじゃないかなという印象ですね。まあこういう日は、こういう日はというか、こういう夏の日はアトラクションをいくつも見るのは結構大変そうでしたね。まあ実際私が覚えてるのはバックドラフトくらいしかないんですけど、バックドラフトというのは1991年公開のアメリカ映画で、消防士兄弟のストーリーです。アニアックのカート・ラッセルが好きで見ていましたね。当時はですね、バンドマンとかミュージシャンというよりも、このハリウッドの俳優に憧れていたんですね。うん。まあそんな思い出があります。このバックドラフトという映画を再現した施設なんですけど、結構こう迫力ありましたね。炎がこう上がってるんですけども、爆風みたいなのが来たのかな、来ないのかな、
全然覚えてないんですけど、まあ結構今までの見たこうアトラクションの中では結構印象深いものでしたね。この映画自体も結構いい映画だと思うので、まあこれも興味ある方はぜひぜひチェックしてみてください。それでここからいよいよ次の街に移動するわけですけども、次はサンディエゴに向けて出発します。グレイハウンドという長距離バスがありまして、それでアメリカ大陸を旅行するつもりだったんですけども、まず最初こうアムトラックを見ようと思って、直前にアムトラックに変更しています。駅の構内にサンドイッチとか、まあ、軽食のようなものを取れるお店があったんですけども、そこのお店の店員さんがなんか話しかけてくるんですよね。金髪女子と中華系女子の二人組でしたけども、髪の毛染めてるのみたいなことを言ってたように思います。ナイスとかって言って笑っていましたけども、私はこの当時ですね、髪の毛が結構長くて茶色くしてメッシュが入ってたから、まあそれに帽子をかぶってたんですけど、変なアジア人が来たなと思ってこう話しかけてきたんじゃないかなと思いますね。ということで今回は、ここまでになります。楽しんでいただけるようでしたらまだまだ続きます。北米大陸の南側をずっと進んでいきます。おすすめポイントとか、ぜひ食べてもらいたい料理なんかも紹介していきますので、ぜひぜひまた、次回も見ていただきたいなと思います。それでは最後に2016年10月下旬頃リリース予定の永遠に君のメロディーライトニングボルト0818のハイライトを聞いてください。ハリウッドの映像とともにエンディングです。楽しんでいただけましたら幸いです。次回もまたお会いしましょう。それでは。ちょっと抱きしめ、いつまでも